腐ったもんだな。京極組も親は外道、頭は腰抜けか。誰に口聞いちゃってんの、死んどけよ。あの組長、腰抜けかどうかこれを見てください。そう言って五十嵐の野郎はドスを抜きやがったんだ。すると俺たちの目の前でオープンザハラー。そっかー、兄貴は完封なきまでに奴の腹を切り裂いた。その後京極組に戻った五十嵐は組員へ抗争の終結を告げた。阿毛組との喧嘩は終わった。これにてこの戦争は終わりとする。俺たち京極組の勝利だ。組員が一斉に喜びの声を上げた。よっしゃよっしゃ、花銀復活、ゴーゴー。